訓練の間は飲むことが許されなかった炭酸飲料のシャワーで出迎えられた隊員たち。迷彩色に塗られた顔は心身ともに全てを出し切った表情でした。レンジャー訓練に耐え抜いた精鋭11人が陸上自衛隊山口駐屯地に帰還です。レンジャー訓練は3ヶ月の特別プログラムで陸上自衛隊の中でも最も過酷と言われています。戦場を想定した最終訓練では40キロ以上の荷物を背負ったまま山の中で4日間一睡もせず任務を遂行しました。試練を乗り越えた隊員たちには栄誉の証であるレンジャー記章が贈られました。その後家族と再会すると緊張感から解き放たれ笑顔を見せていました。山の想定感、ずっともう家族に会うことだけを目標に頑張ってたんで感動しました。精神的にも体力的にもいろんな面で強くなったと思うんで、家族の支えにもっとなれるような、旦那に夫になれたらなと思います。レンジャー隊員たちは今後有事や災害の際に最前線で任務に当たるということです。